おはようございます。10月21日火曜日の朝です。今日も中野亜美が元気いっぱいにお届けします。地方局のアナウンサー中野亜美25歳の快活な声がスタジオに響き渡る。入社3年目を迎えた彼女は今や朝の情報番組のサブキャスターとしてすっかりお茶の間の顔となっていた。彼女の魅力はただ明るいだけではない。地域の小さなニュースにも真摯に耳を傾け、時に自分の言葉で視聴者に寄り添うコメントを発する。その真面目な人柄と温かさが幅広い世代から支持を集めていた。次のコーナーは亜美さんの網の内来るですね。今日はどんなお宅でしょう。メインキャスターからの振りに亜美は笑顔で答える。はい、今日は3世代で続くお豆腐屋さんにお邪魔しました。早朝からの仕込み、本当に頭が下がります。ご主人のこだわりが詰まったお豆腐、スタジオにも持ってきましたよ。彼女が紹介する商品は放送後に問い合わせが殺到することも珍しくない。彼女の言葉には嘘のない説得力があった。生放送が終わり、スタッフから今日も良かったよと声をかけられる。ありがとうございます。でもさっきの食レポもっと美味しそうに伝えられたかも。反省点を口にする亜美にディレクターが苦笑する。相変わらず真面目だな。中野さんのそういうところが視聴者に伝わってるんだよ。局内での評判も上々で、まさに順風満帆なアナウンサー人生。彼女自身この仕事に誇りを持ち、明日もまた誰かのためになる情報を届けようと情熱に燃えていた。その日の夜、彼女の築き上げてきた全てが音を立てて崩れ去ることになるとは夢にも思わずに。第2章地獄の始まり。その夜、亜美が自宅で遅い夕食をとっているとスマートフォンの通知が異常な勢いで鳴り始めた。最初は友人からの LINE。 亜美、これどういうこと？続いて見知らぬアカウントからのメンションが SNS にあふれかえる。何事かと画面を開いた亜美は息を飲んだ。秘宝人気アナ中野亜美、衝撃の差別発言か。そんなショッキングな見出しとともに一本の動画が拡散されていた。再生ボタンを押す。薄暗い居酒屋らしき場所。そこに映っているのは紛れもなく自分、中野亜美の顔だった。しかしその表情はテレビで見せる柔和な笑顔とは似ても似つかない。目はうつろに座り、口元は歪んでいる。そして信じられない言葉が自分の声で紡がれていく。だからさ、地方の年寄りってマジで話通じないよね。早く引退してほしいわ。私たちが納めた税金で生きてるくせに血の気が引いていくのが分かった。手が震え、スマートフォンを落としそうになる。違う、私じゃない。こんなこと言ったことも思ったこともない。しかしネットの海は容赦なかった。うわ、最低。朝の顔がこれかよ。真面目だと思ってたのに裏ではこんなこと言ってたんだ。がっかりした。もう見たくない。中野亜美、差別発言、放送事故。拡散のスピードは凄まじく、数時間のうちにその動画は全国区のニュースまとめサイトにも転載された。亜美の SNS アカウントは非難と罵詈雑言で埋め尽くされ、地獄絵図と化していた。どうしようどうしよう。亜美はただ真っ白になった頭でその言葉を繰り返すことしかできなかった。第3章孤立無縁の謹慎処分。翌朝、ほとんど眠れないまま局に向かった亜美を待っていたのは冷え切った会議室の空気だった。アナウンス部長と編成局長が重い顔で座っている。中野くん、昨日のネットの動画だが、部長が切り出す。見ましたか？あれは私じゃありません。本当です。誰かが私を陥れようとしてるんです。亜美は必死に訴えた。涙がこぼれそうになるのを必死でこらえる。しかし返ってきたのは想像を絶する冷たい言葉だった。君がやったかどうかは今は問題じゃないんだ。編成局長がため息混じりに言う。スポンサーから問い合わせが殺到している。局のイメージが著しく毀損した。この事態をどう収拾するか、それが最優先だ。そんな事実確認が取れるまで君が出演しているすべての番組から即刻降板してもらう。自宅で謹慎処分とする。非常な通告に亜美は立ち尽くした。待ってください。私は被害者なんです。会社としてあれがデマだと発表してくれないんですか？デマだという証拠がどこにある？あの動画はどう見ても君本人じゃないか。我々としても世論がこれだけ騒いでいる以上
君をかばうことはできない。守ってくれると信じていた会社はいとも簡単に亜美を切り捨てた。誰も彼女の訴えに耳を傾けようとはしない。事実よりも世論とスポンサー、それが全てだった。局を出ると入り口には数人の週刊誌記者が待ち構えていた。フラッシュが一斉に焚かれ、矢継ぎ早に質問が飛ぶ。中野さん、差別発言は事実ですか？いつからあんなことを思ってたんですか？亜美は何も答えられず、うつむいたままタクシーに逃げ込むしかなかった。自宅のマンションにも記者が張り込み、外に出ることすらできない。たった1日で彼女は人気アナウンサーから日本中の嫌われ者へと転落し、社会的に抹殺された。味方はどこにもいなかった。第4章、絶望の中の違和感。謹慎生活が始まって数日、亜美はカーテンを閉め切った暗い部屋でただ時間が過ぎるのを待っていた。テレビをつければ自分が降板した番組が何事もなかったかのように放送されている。自分の席には別の後輩アナウンサーが座っていた。 SNS を開けばまだ炎は燃え盛っている。誹謗中傷のコメントはもはや彼女の心をえぐる刃物だった。もう終わりだ、私の人生全部。絶望の淵で彼女はふともう一度あの忌まわしい動画と向き合うことにした。なぜあんなものが存在するのか。本当に自分は酔って記憶を失っているだけなのだろうか。いや、断じて違う。パソコンの大きな画面で動画を何度も繰り返し再生する。自分の顔が自分ではない声で醜い言葉を吐き続ける。吐き気がする。しかしその時だった。動画の中の自分を凝視していた亜美はある決定的な違和感に気づいた。瞬きがおかしい。動画の中の亜美は瞬きの回数が異常に少ない。まるで人形のように目が乾ききっている。人間なら数秒に一度は自然に行うはずの生理現象が不自然なほど欠落していた。さらに音声、声のトーンや質は驚くほど亜美本人に似せられている。だが何度も聞いているうちに普段の自分が絶対にしないような奇妙なイントネーションが混じっていることに気づいた。特定の単語の語尾がわずかに平坦になる。これもしかして亜美の脳裏に数ヶ月前にニュースで読んだある言葉がよみがえる。 AI によるディープフェイク技術の悪用。これだ。私は作られたんだ。全身に鳥肌が立った。これは単なる嫌がらせではない。高度な技術を使った悪意に満ちた攻撃だ。絶望の闇の中に一条の光が差し込んだ。第5章、一条の光と発信者情報開示請求。ディープフェイク訴訟。 AI フェイク弁護士。亜美は震える手でキーボードを叩いた。いくつかの法律事務所がヒットする中、最も IT ネット問題の実績が豊富そうな立花法律事務所のホームページにたどり着く。翌日、人目を忍ぶように帽子とマスクで顔を隠し、亜美は法律事務所のドアを叩いた。現れた弁護士の立花誠40代は鋭い目つきながらも落ち着いた口調で亜美を迎えた。中野亜美さんですね。ニュースは拝見しています。大変でしたね。その一言に張り詰めていた糸が切れ、亜美の目から涙が溢れた。先生、私じゃないんです。本当に私じゃ。分かっています。まず落ち着いて。その動画見せてもらえますか。立花は亜美が持参したノートパソコンで動画を数回確認すると静かにうなずいた。これは成功ですが、おっしゃる通り瞬きの頻度や音声波形に明らかな不自然さがあります。ディープフェイクの可能性が極めて高い。じゃあ私は戦いましょう。中野さんの名誉を取り戻すために法的な手段を尽くします。立花の力強い言葉に亜美は顔を上げた。まずやるべきことはこの悪質な動画を投稿した犯人を特定することです。匿名だからと泣き寝入りする必要はありません。立花は法律の条文を指し示した。プロバイダ責任制限法に基づき発信者情報開示請求を行います。まずは動画が投稿されたサイト運営会社に投稿者の IP アドレスを開示させます。 IP アドレス ネット上の住所のようなものです。それが分かれば次にその IP アドレスを提供したプロバイダ回線業者を特定し、その契約者、つまり犯人の氏名と住所の開示を請求する。これが匿名犯を追い詰めるための
現代の武器です。第6章、2つの戦いログの保存期間と AI の証明。ただしと、橘の弁護士は表情を引き締めた。我々には、2つの戦いがあります。2つの戦い？ 1 つは、時間との戦いです。プロバイダが IP アドレスの通信ログを保存している期間は一般的に3ヶ月から6ヶ月程度。これを過ぎると証拠は永遠に失われます。裁判所の手続きを含めると時間はギリギリです。迅速に動かなければなりません。ログの保存期間。その言葉にアミは息を飲んだ。もし犯人が周到に準備し時間を稼いでいたら、もう一つはこれが本物ではないという客観的な証明です。我々がフェイクだと主張するだけでは世間も裁判所も納得しない。そこでデジタルフォレンジックの専門家にこの動画の正式な解析を依頼します。デジタルフォレンジック、聞き慣れない言葉だったが、それが科学的な捜査手法であることは理解できた。費用はかかります。時間もかかります。そして何よりご自身の辛い記憶ともう一度向き合い続けることになります。それでもやりますか？橘のまっすぐな視線がアミの覚悟を問うていた。アミは唇を強く噛んだ。失った番組、裏切られた信頼、そして何より自分の尊厳を踏みにじられた屈辱。やります。アミははっきりと答えた。お願いします。私、絶対に犯人を許さない。その日から橘の弁護士による迅速な法的手続きが開始された。サイト運営会社への IP アドレス開示請求、そして同時にデジタル解析の専門家チームによる動画の分析が始まった。アミはただ祈るような気持ちでその結果を待った。第7章解析結果と犯人の影。開示請求の手続きが始まってから数週間、それはアミにとって永遠のようにも感じられる時間だった。世間の炎上は少しずつ下火になってはいたが、それは飽きられただけであり許されたわけではない。差別発言のアナウンサーというレッテルはデジタルタトゥーとしてネットに刻まれ続けていた。そんなある日、橘の弁護士から連絡が入った。中野さん、まず一つ大きな前進です。専門家からの鑑定書が上がってきました。事務所に駆けつけたアミに橘は1枚の報告書を手渡した。そこには素人目にはわからない専門用語が並んでいたが、最後の結論部分にはこう記されていた。結論として当該動画ファイルは対象人物中野亜美氏の既存の映像および音声を AI に学習させ生成されたディープフェイクである可能性が極めて高い。根拠として統計的に異常な瞬きの欠如、音声波形における非人間的な周波数の混入、映像拡大時に見られる顔の輪郭部分の不自然な歪みが認められる。やった。アミの手から報告書がはらりと落ちた。涙が止まらなかった。これはアミの無実を証明する動かぬ証拠だった。これで我々は強力な武器を手に入れましたと橘が言う。あとは誰がこれを作ったかです。そして運命の日が訪れる。サイト運営会社から IP アドレスが開示され、橘の弁護士が間髪入れずにプロバイダへの開示請求を行った結果、ついに発信者の契約者情報が特定されたのだ。橘から送られてきたメールを開く。そこに記されていた名前にアミは言葉を失った。発信者氏名早川めぐみ。早川めぐみ。嘘でしょ？それはアミの同期入社で同じアナウンス部に所属していた元同僚の名前だった。第8章開示された悪意の正体。早川めぐみ。アミと同期で入社し、いつも笑顔を絶やさない人当たりの良い女性だった。しかしアナウンサーとしての評価は徐々にアミに軍配が上がっていった。アミが先に情報番組のレギュラーに抜擢された一方、早川はラジオの深夜番組やナレーションが中心だった。そして1年ほど前、早川は新しい道に進みたいという理由で突然局を退職していた。なんでめぐみが？アミは混乱した。あの人当たりの良かった彼女がなぜこんな残忍なことを。橘の弁護士は冷静に告げた。理由はおそらく質 D でしょう。中野さん、あなたは気づいていなかったかもしれないが、彼女はあなたの成功をあなたの知らないところで強く妬んでいた。その言葉に過去の記憶がよみがえる。アミが新しいコーナーを任された時、早川はすごいね。アミちゃん、おめでとう。
と笑顔で祝福してくれた。だが、その笑顔の裏に隠された一瞬の冷たい目を、亜美は見逃していた。退職の挨拶に来た時も、亜美ちゃんは私の分まで頑張ってねと言っていた。あれは激励などではなかった。個人的な暗く歪んだ質 D。ただそれだけのために彼女は AI という最新技術を悪用し、同期だった人間の人生を、キャリアを、尊厳を完璧に破壊しようとしたのだ。許せない怒りが恐怖と混乱を上回った。立花先生、私は彼女と直接会って話をします。いえ、法的に彼女の罪を償わせます。ええ、そのつもりです。証拠はすべて揃いました。反撃の時です。第9章対決と断罪。早川が住むマンションは亜美が知っている頃より少し豪華な部屋に変わっていた。おそらくこの犯罪のために用意周到に準備していたのだろう。インターホンを鳴らすと、何も知らない早川がにこやかな顔でドアを開けた。あれ？亜美ちゃん？どうしたの？久しぶり。しかし、亜美の後ろに立つスーツ姿の立花弁護士の姿を見て、早川の笑顔が凍りつく。早川めぐみさんですね。立花が名刺を差し出しながら低い声で言った。弁護士の立花と申します。中野亜美さんの代理人として参りました。担当直入に伺います。あなたがこの動画を作成し、インターネット上に拡散しましたね。立花がスマートフォンで見せたのは、あのおぞましいフェイク動画だった。早川の顔から急速に血の気が引いていく。何のことですか？私、知らない。亜美ちゃん。この人だ。あれ？まだしらばっくれるつもりらしい。立花はため息を一つつくと、カバンから2つの書類を取り出した。一つはデジタルフォレンジックの専門家による鑑定書です。この動画が AI によって生成されたディープフェイクであるという科学的な証明です。早川の肩が小さく震えた。そしてもう一つが、立花は2枚目の書類を突きつけた。裁判所が発行した発信者情報開示命令の決定書です。この動画を投稿した人物の IP アドレス、そしてその契約者、つまりあなたの氏名と住所がここに記載されています。ああ、早川はもはや言葉にならない喘ぎ声を漏らし、後ずさる。あなたの行為は社会的な評価を著しく低下させる極めて悪質な刑法第230条名誉毀損罪に該当する可能性があります。さらに中野さんの顔写真を無断で使用し、虚偽の映像を作成公表した行為は肖像権及びパブリシティ権の侵害にあたります。立花の冷静な言葉が一つ一つ早川の逃げ道を塞いでいく。冗談のつもりだったの。早川がついに醜い言い訳を口にした。あの子だけ、亜美ちゃんだけ、いつもちやほやされて、私だって頑張ってたのに、少し困らせてやろうと思っただけで。その言葉を聞いた瞬間、それまで黙っていた亜美が静かに口を開いた。少し困らせる？怒りに震える声だった。あなたは私の人生を奪おうとした。私が3年間必死で築いてきた信頼を全て冗談で人の人生を壊していいはずがないでしょう。ごめんなさい、ごめんなさい。動かぬ証拠と亜美の気迫に押され、早川はその場に崩れ落ち、泣きながら土下座した。本当にごめんなさい。立花はその姿を冷ややかに見下ろした。謝罪は法廷で聞きましょう。我々はあなたに対し刑事告訴の手続きに入ります。同時に中野さんが被ったすべての損害、休業損害、慰謝料、弁護士費用、そのすべてを民事訴訟にて請求します。覚悟してください。そんな社会的にも法的にも、そして経済的にも断罪される未来を悟った早川は顔面蒼白のまま床に突っ伏した。第10章復帰と新たな使命、鑑定書と早川の自白、動かぬ証拠を前に局の態度は一転した。上層部は亜美に深く謝罪し、謹慎処分は即刻解除された。そして早川の逮捕が報じられると同時に、局は公式にディープフェイクによる名誉毀損事件の被害であったことを発表した。復帰の日、亜美は再びあの朝の番組のスタジオに立っていた。番組の冒頭、メインキャスターが深々と頭を下げる。視聴者の皆様、そして中野アナウンサーに深くお詫び申し上げます。我々は事実確認を怠り、
彼女を深く傷つけました。そしてカメラが亜美を映す。緊張でマイクを持つ手が震える。しかし彼女は逃げなかった。皆様ご心配をおかけしました。中野亜美です。彼女は自らの口で事件の経緯を、ディープフェイクの被害者であったことをゆっくりと、しかしはっきりと語り始めた。私は今回の事件で言葉の力だけでなく映像の恐ろしさを痛感しました。 AI という技術は素晴らしい未来をもたらす一方、使い方を間違えればいとも簡単に人の尊厳を踏みにじることができます。彼女の瞳には以前の明るさだけでなく、困難を乗り越えた者だけが持つ強い光が宿っていた。私は言葉を扱うアナウンサーとしてこの新たな脅威の危険性を、そしてフェイクニュースに惑わされない大切さをこれからも伝え続ける責任があると思っています。彼女の勇気ある告白は視聴者の心を強く打った。 SNS には今度はお帰りなさい負けないでという応援のメッセージがあふれた。亜美はアナウンサーとして、そしてフェイクニュースと戦う一人の人間として以前にも増して力強く視聴者の前へと新たな一歩を踏み出した。法律 Tips コーナー。今回のケースのようにネット上の悪質な投稿によって人生を台無しにされかけた時、あなたを守る法律があります。1、発信者情報開示請求プロバイダ責任制限法。ネットの書き込みは匿名だからと諦めてはいけません。プロバイダ責任制限法という法律に基づき SNS 運営会社やプロバイダに対し投稿者の IP アドレスや氏名、住所の開示を請求できる制度があります。ただしプロバイダがログを保存している期間は一般的に3ヶ月から6ヶ月と短いため、被害に遭ったらすぐに弁護士に相談し迅速に手続きを始めることが重要です。2、名誉毀損罪刑法第230条。今回のディープフェイク動画のように公の場で具体的な事実、それが嘘であってもを示して人の社会的評価を下げる行為は名誉毀損罪という犯罪にあたる可能性があります。匿名であっても開示請求によって犯人が特定されれば刑事告訴し罰則を求めることができます。3、肖像権パブリシティ権の侵害。他人の顔や姿を無断で撮影公表する行為は肖像権の侵害にあたります。さらに亜美さんのようなアナウンサーや有名人の場合、その知名度やイメージが持つ経済的な価値パブリシティ権を侵害したとして民事上で高額な損害賠償請求が認められる可能性もあります。泣き寝入りは犯人を喜ばせるだけです。証拠を保存しすぐに専門家に相談してください。本動画はフィクションであり専門的な法的助言ではありません。実際のトラブルについては必ず弁護士等の専門家や国民生活センター消費者ホットライン188などの公的機関にご相談ください。この動画が気に入ってもらえたらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。これからもスカッとしながら法律を味方につけるエピソードをお届けします。